いいよな。めっちゃいいっす。あ、やっぱりこれ絶対穴開けとるけんじゃん、火がこう。蓄熱量、保温性に優れているので、食材に効率よく熱を与え、本来の味を損なうことなく美味しく焼き上げます。職人の技で作る高品質なホクワツ鉄板は、素材や設計にもこだわった安心な国内生産。鉄板加工の美しさや使い勝手にもこだわっています。表面に日本の伝統的な和柄模様組気候の溝を掘っています。そこから無駄な水分や余分な油が抜けて食材がべちゃべちゃになるのを防ぎ、見た目にも美しいデザインとなっています。かなり血が出てきますね。いいな、なんかこう、これやっぱジューシーに焼けるんよ。なんか、熱いかなと思って。いい感じ。あ、まだですね。もうなんか揚げよるみたいな感じですね。そうしたいんよ俺も。風にあとすごいジューシーなけな山本さん。あれをな俺目指しとんだけどな。でんな。やっぱあれ結構もう揚げとるみたいな感じのふっくらしとるが、柔らけえもんな鶏でもな。うん。ジューシーなんよな。癖になる。Don't lie, don't lie, don't lie to me. これなんかな、持つかもこの辺に Don't fry, don't fry, don't fry. なあ、えかろ。これいいわこれ。これでも結構いったな。思うかん火が上にボーッと上がるんですね。上がるな。ここ結構こう来るな。やっぱ横の穴がいいと思うよ。うわ、まぶしいでね。
全然ちゃうかこりゃ。それはな、これがな、 Don't tear it. 丸酔いするけ。 More carrots. Where's carrot? Here come from the west いい side. よ。じゃあ継ぎます。 Left side. The right やっ brain ぱこう飲みやすいけ見やすい。売れた drives りか me 人気が出たね。 insane. あ、そうなんだ。 Don't lie. グビグビってしまう。そんな悪酔いすると思う。 Don't fry, don't fry, don't 何を継ぐの fry. 粋じゃねえ Your もう2杯、3杯で飽きなく入れて。なみなみつかんでも。け。継いでません。よしよっしゃ。イエス。はーい。いきます。甘い。すんごい遠いね。これほんま。飲みやすい方だな。飲みやすい、めっちゃ飲みやすい。はい。時間見すぎかな。そうやな、なんか結構当たり一匹焚き火。新聞やばくないですか。いやー、真っ黒になった。っていうかもう食べれるんちゃう？うん。美味しいですね。おっさんどう？なんか一人で。もう開いたな。早いな。意外とでもこれ普通の時よりこういう感じにした方が面白いかも。穴開けたのって一見もんね、火力がすごくないですこれ。いやいや、もんじゃろ。バックがかかるより着火剤が多いかったんですなんかすぐのおなりそうな気がしたんで、俺は言えるな。思いのほかなんかボレーの早いよな。早いな。